Welcome to シルブチャンネル。じゃない、Welcome to the Gundam Online。どうもー、シルブです。今回は、なんだっけ、ここ、リボコロニーじゃなくて、なんだここは。前もこんなシーンあったような気がするんだが、ここは、なんだっけ、キャリフォルニアベースだ。そうだ、キャリベ、キャリベ。大体これ初動で終わらなく、レースゲームマップだったんですけれども、初動で終わらないんですよね。なんか防衛が入って、大体ね、その後に続くというか、歩兵戦に展開されるので、まあ、ただ、そうは言ってもですね、比較的レースゲームになることが多いので、やっちまったな。初動は大事なんで、ケンプはちょっと出しましただ。あ、これやばいパターンは。違い。マジっすか。これ初動で終わんないわ。ゲルちゃんです。何を食らったのでございましょうか。まあここで何をしてるんだ。なぜお前ここで歩兵戦をした。あ、これ七だわ。オッケー。おはは、溶ける。てか全部割れてないし、こっちも。まあ、けど言うてもですね、ちょっと厳しい感はあるんですけども。まあ、だけど、厳しいと言っても、このゲージさんは大丈夫でしょう。カックさえもらわなければ。悲しいぐらい初動ね、事故りましたね。まあよくある話なんですけど。うわ、溶けた。いやだけどちょっと厳しいかもしれない、このゲージさ。わかんねえな。そんなわけでもうすでに5機目落ちまくりです。さあ、そんな感じですな。あー、やられてしまっていた。これをね、3取られるとね、取り返すっていうのはなかなか難しいですよ。いや、こうなるとね、もうちょいね、ゲージ下がって、もう少しなんか、なんていうんですかね、もう少しね、ゲージが削れるかと思ったんですけど、案外残っちゃいましたね。こうすると強襲4機だと結構きついですよね。ミドルレンジの戦いになるんで。
あー、コロッケやった。ダメよ、それはダメよ。生き残れ、生き残れ、頼む、生き残れ。よし、おお、突っ込んできましたね。 G ラインですかね、素の G ライン。ちょっとゲージ差が少し縮まってきております。やっぱね、結構ね、3を取られたら不利なんですよ。お、どっから入ってきたし、レーダーないとこれ割られると負けだからね。これ、ワイ割られるよ。ワイ超入られてる、入られてるから。ワイめっちゃ来られてる。てか、通しすぎだろっていうぐらい通してるんですけど。なんだこれ。南から来てんのか。全然抑えきれてないですね。上飛んでるんですね、あれは。ほら、あ、これ逆転されるわ、ダメだ。こう、敵の方が勢いがありますね。うん、で、Y 割れたわ、これ。
そこはやめてほしかったまる。逆転。甘いわ。これね、ワイは守れないと思った方がいいよ。てかもうちょい前にね、戦線を押し返さないと。受けすぎ受けすぎ。この中とか、なんでこんなに取られてるんですか。自爆オンラインすぎる。なんでこんなに押され込むってんだっていう感じですね。押し込まれまくってますね。いや、この前に。直撃かパスだと思ったんだけど、前線がいねえ。なんでだ、教習が多いんだけど、ちょっと押し返した方がいいんじゃないかって感じですね。まずい、押し込まれすぎ。いくらなんでも、やっぱ終わりましたね。出ないっす。出ないっていうか、出れてないっすね。全然。どんどん押し込まれてる。最初だけでしたね。なんでこんなに前がいねえんだ。いや、ちょっと勢いがなさすぎですね。これはちょっとひどくねえかっていう。もっと頑張れよ、ジオーンってなんですよ。こんなに、今弱体来たんで、GLA。敵さん回復来るかなと思いながら。ちょっと勢いが足りないですね。だいぶね。ほんで、やられてから前出んのやめようよ。マジそれ後手だから。あんま意味がない。角決まった！ダメだ。終了しました。なんだこれ！勢いが全然違いましたね。完全に。ちょっとバラバラでした。初動もなんか、A に行き過ぎてたし、B はほとんどいなかったから。ちょっとね、バラバラでしたね。もったいない。もっとやれたはずだって感じですね。なんかバラバラでしたね。もったいない感じでございました。まあ、だけどやっぱり初動で終わんなくなりましたね。まあ、終わるときは終わるんですけど、比較的終わる比率が落ちた感じです。
だいぶ、公平性みたいな。ただね、正直ね、3の周りがね、ちょっと離れすぎているので、3までが。3を先に取った方が有利、だいぶ有利なんですよ。だからその辺ね、取り返しづらいので、もうちょいなんか工夫があるといいなと思うマップですね。だから、そういう意味で、このマップは昔から制圧戦に向いてるんじゃないかっていうんで、制圧戦にあったんですけど、確かに制圧戦の方がやりやすかったです。そういうなんか拠点感がすごく離れてるので、特に見渡しが良すぎてね、中央ね。その取り返すのが厳しいマップでございます。そんな感じでございました。それでは最後まで見てくれてありがとうございました。シルビでした。